廃棄物が見つかった。这里就是发现废弃物的地方，周围的树木都被砍断了，废弃物被埋在数十厘米深的地下，而且还被混凝土给包裹住了。1B63A とか、あとメイドイン USA、あとシルバニア社の 1B63A、メイドイン USA って書いてました。これからまだコバルト60が残っていて、そこからコバルト60がガンマ線を出してるんです。こんなにはっきり出るっていうことは、そんなに何十年も経ってるっていうものではないと思います。でもあるかもしれないですよね。ちゃんと捜索して、金属探知機かなんか捜索して。やっぱり厳重に調べてですね。给日本的美军基地旧址上，到底为什么总是能发现类似的危险废弃物呢？问题的根源在于日美地位协定。根据协定第四条的规定，当美军向日本归还设施或某一块区域的时候，没有义务将其恢复原状，也没有义务向日本做出赔偿。